の間を、人波の上を渡っていく曳山。唐津の秋を彩る祭り、唐津くんち。巨大な山を動かすのはお囃子、そしてこの掛け声です。唐津の町に今年も縁屋が響きます。波高い玄界灘からの潮風を防ぐために植えられた松の林。長い松のトンネルを抜けると、そこが唐津の市街地です。佐賀県の北西に位置する唐津市。唐津城をシンボルにいただき、城下町の佇まいを今にとどめています。そんな唐津を代表する祭りが3日間にわたって行われる唐津くんちです。華やかな衣装を凝らした14台の山が唐津の町を巡行します。制作されたのは一番古いもので江戸時代末期。和紙や漆、金箔などで仕上げられた獅子や兜、亀や鯛など、世界最大級の乾漆作りの美術工芸品です。中でもこの一番山の赤獅子が最も古く、文政2年に制作されました。赤獅子はですね、創建当時に、なるべく近いという形で塗装を剥がして再度塗り直すということだったり、特に口の周りのシワなんかをよりちょっと強調したという形に、仕上がっています。それをもうこんなに多くの観光客の方に見てもらえるというのが、本当にそれは嬉しく思っています。宮殿ではですね、江戸時代の寛文年間ぐらいからということですので、350年から400年ぐらい続くお祭りになります。唐津神社のお祭りされております神様が海の神様でございますし、1年に1度ですね、その海の神様をお出ましどころの西の浜の方にお連れをいたしまして、そこでお祭りをすると。そのお祭りの行列に各町々で作られました曳山が、まあ、お供をするといいますか、警護をすると、そういう行事が唐津くんちでございます。あとは上に上げつつ、きれいに形は整えていこう。そこにしわんよというけん、そういえばなくすごて、日も西に傾き、いよいよ唐津くんちの初日、宵山です。出来はもう最高です。今から出発ですけども、もう安全に行きたいと思います。みんな気持ちが高ぶって、もうやる気満々で、そこをまあ自分と執行部で、抑えながら、みんなが安全で、楽しく無事に収めたいと思いますので。宵山自体がもう3年ぶりになりますね。狙ってます。もう最高潮です。もうベタですけども、もう 1年にこれしかないっていう感じですね。はい。提灯に火が灯り、山が動き出しました。夜の街に響き合うお囃子の笛、太鼓。今年修復を終えた赤獅子もその勇壮な姿をお披露目です。いいね、一年が終わらんね。幻想的な提灯の明かりに照らし出された14台の山も次々に動き始めます。巡行に合わせて奏でられる笛、鐘、太鼓の曳山囃子は、残したい日本の音風景100選の一つに選ばれています。
やっぱ嬉しいですよ、久しぶりに見れたので。この日を指折り待ち望んでいた唐津っ子、くんちムードに火が灯ります。祭り2日目、唐津神社秋季例大祭として行われる唐津くんち。この日、海の神様を神輿に移し、浜までお連れして五穀豊穣を祈るお旅所信仰が行われます。唐津くんちお旅所祭、最高のムード盛り上がってきました。唐津大明神並びに神々さんもさぞかしお旅所でのんびりされると思います。やっぱりお旅所の引き込みから引き出しでしょうね。3年ぶりですので、力強い綱を引き出すというのが一番いいんじゃないかと思います。一番山赤獅子の先導で神輿はお旅所へと向かいます。4台の山も一斉に動き出します。急な曲がり角は一気に方向転換。なんか生まれてこの方ここだから、やっぱ心が弾まれるので嬉しくなりますね。でも迫力がすごかったです。やっぱ他の地域ではないお祭りだなと思うんで、よかったです。道の狭い住宅街、山をコントロールする見せ場です。山が近い。海山がここ行くとき、そこの河原が海の波のような感じでね、ここも抜群にいい場所です。ハイタッチしてましたね。あの孫たちがですね、くんちは帰ってきてます。はい、昨年も1日だけだったんですけど、かっこいいですね。ちょっと自慢です。我が家はそうですね、子供として200人くらいだから、やっぱりおもてなししたいっていう、日頃ご無沙汰しててもくんちで返そうと思うんで、くんちだけしか作りません。これ鶏がベースなんですけど、鶏、人参、レンコン、里芋、ごぼう、くんちをめがけて1年が回ってるようなくんちで盛り上げたいなと思ってます。さて、みこしはお旅所西の浜へ到着。そして14台の山が後を追って次々と西の浜へ。唐津くんちの最大の見せ場、お旅所への引き込みが始まります。お旅所は砂地、重い山は2トンから3トン、深く食い込む車輪、それを引き子たちが力を合わせて勇壮に山を引き込んでいきます。高鳴るお囃子、見ている方にも力が入ります。鮮やかに、そして力強く、14の山が見事な引き込みを見せました。
唐津くんちがあること自体がね、自分らの生きがいやけ、みんな笑顔で家族みんな友達仲間、楽しく過ごせる、それがくんちだと思います。えいやーえいやー。山の中でも最重量3トンを超える重さの6番山鳳凰丸を束ねる荒川さんは今年のくんちで山を引退します。世界一とも取れます。どういうところなの？この、 一致団結した統率力、柔道が世界一と思います。山のこのリズム感がですね、上手じゃないと乗れない、太鼓も上手じゃないと乗れないっていうのはやっぱりその昔からの伝統、怪我なくですね、事故なく収めれるのが一番 の、 私の役目と思っております。もう生きがいですね。唐津くんち最終日は翌日祭、町の人たちのための巡行です。今はですね、唐津は離れて東京に住んでるんですよ。唐津ってやっぱ育った県ですね。祭りの時だけはくんちに帰ってきてます。子供たちもみんな唐津くんちが大好きなんで、はい、1年で一番楽しみです。活気がある、太鼓の音もいい、太鼓の音がドーンって刺さるけん、カーブの音もいいよね。せーの、えんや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 。ふるさとの祭り存分に楽しんでください。そしてこちらは十番山、上杉謙信の兜をいただく平野町、毘沙門天の旗がまぶしい。引き子の皆さんのお目当ては坂本さんのお母さんが作るカレーライス。もう何年になりますかね、食べ飽きたじゃないけど、ね、来年からじゃあカレーしてあげようと思って。祭りの合間、つかの間の休憩、カレーで英気を養います。唐津くんち助け、そしていよいよ山は曳山展示場に収められ、3日間に及んだ行事に幕が下ります。六番山鳳凰丸、今回で山を引退する荒川さんを引き子みんなで見送ります。荒川さんにとって山に携わる最後のくんち。ありがとうございました。最後のくんち、もう最高です。もう感無量、何も言うことない、万歳。山で仲間と出会い、声合わせ、心を合わせ、山を引いた。大切なふるさと、愛しい調べ、思いを重ねながら山は、くんちは続いていきます。そこに刻まれているのは、かけがえのないこの町の記憶です。